調子がいいみたい。力がみなぎってくるみたい。ダークロットを手に入れた以上長いは無用。私はお前らの剣とダークロットの入手の方を陛下に伝えねばならぬ。さらばだ、光の末裔どもよ。また会うこともあろう。生きていればな。待ちなさい。ジェシカ殿とはそのうち決着をつけるとしよう。だが今はまだ早い。本来の力を発揮できぬ魔術師を倒したところでつまらぬからな。ではさらばだ。しまった。くそ、逃げられたか。これ以上こいつらと戦ってもまるで意味がないな。しかしガーディアンが守るべき目標を失って動き始めてしまいました。ガーディアンたちを野放しにしてこの場を去るわけにはいきません。このまま放っておけば麓の村を襲うでしょう。そうだったのか。エグベルトめ、そこまで考えていたのか。みんな一気にこいつらを始末するぞ。
んなところにおったか。バルガス将軍か。探したぞ。ゾルムの仇討たせてもらうぞ。ったくもう、ガーディアンだけじゃなくバルガス将軍まで出てくるとはね。ぼやいても仕方ねえ。倒すだけだ。見ておれよゾルム。お前の墓前に奴らの首を備えてやるからな。